スマホじゃないです。部長。急に何が始まってますかと思ったら、スマホじゃないですよ、部長さん。あの、ドコモでも au でもソフトバンクでもないんです、これね。福徳さんです、これ。あの、提供してるのは福徳さんって会社さんですね。なんで、どこのキャリアさんにも繋がってません。部長、この厚さのスマートフォンはなかなか使い勝手悪いです、これね。これ、どこでも悪いのでね。じゃあ、部長、改め持って。はい。そう。マイクでもなくて。どこにも繋がってませんこれ、ね、コードないでしょ、コードレスで電波も繋がってないんです、なんで、ああ、とうとう倒した、ほら何の音も鳴らない、私の手元からこう鳴ってるだけです、ね、鳴らないでしょ、今返そうとしましたよね、もういいよちゃんと紹介してくださいよ、本当にね、はい、今ね、部長が持っているのがね、皆さん知らなかったかもしれません、実はこれマイクでもないんですよね、スマートフォンでもないんです、これはね、熊本のね、郷土料理の一つでもあります、からしれんこんというんですね、からしれんこん食べたことあるよって方、はい、あ、ありがとうございますって言わせていただきまして、はい、熊本名産からしれんこんはいかがですか、こういった形でね、あの部長が持っているのが通常の一本のやつなんですが、切るとこのれんこんの穴の中にね、お味噌とからしをあえたね、ものがこう詰め込まれてましてね、キリッと辛くてレンコンのシャキシャキ感楽しんでいただけるとっても美味しいものとなっておりますね。さあ、実際ね、このからしレンコン需要競争でね、の目的も含めて作られた料理なんですけどもね、あの元々ね、あの熊本城のね、藩主の細川家の方がちょっとあの元来病弱でとてもね、ちょっと体調不良が多かったんですね、その中でじゃあ何かいい体にいい力がつくものできないかな、あ、そうだ、熊本城にはそう常備でレンコンがね植えてあったんだ、じゃあこれを使って何かできないかなって考えた結果、がらしとお味噌をあえてレンコンの中に詰めてあげれば、そう、ちょっと全部やってくれてありがとう私の言うことすべて、あ、もうしっかりね、油切りまでしっかりして、そうね、トントントン聞いてね、どうぞ、あ、ありがとうございます、あ、とっても美味しい、そして力がいっぱいできたよくまもん、どうもありがとうという形のね、からしれんこん、ぜひね、こちらもチェックもいただければと思います、はい、それ以外にもね、このちくわサラダね、あの先日県民賞でもご紹介されたんですが、ちくわの中にあのポテトサラダがペッて詰めてあるやつなんですけど、ぜひね、そちらのね、あの商品もございましたので、そちらもチェックもいただければと思います、はい、じゃあ部長ちょっとお預かりしましょう、はい、どうも